幸せでありますように。政治家っていうのはね、もう支配権力で精神的にいかれてる人々でしょ。だから政治家が問題解決するっていうのはありえないんです。もともとこれの人に問題あるんだから。人を支配したいと。国の財産、使いたい放題使いたいと。その人にすごい問題あるでしょ。私には理解できない。私は立候補しまっていう、あれってどんな意味でしょうかと。私は認めない。もし周りの人々をね、その地方の人々が、何々さん、あなた今度立候補してくださいと。あんた地方の議員として素晴らしいやと。言って人々を頼むならば OK です。それじゃないでしょ、民主主義でも。いろんなことやります。え私がやります。そうそう。やらせてください。土下座して。そうでしょ。それが失格なんです。まあ、世の中そうなんでしょう。でも仏教ではそこ理想的なところね、政治の理想的なところ、エピソードで神話物語で書いてるんです。昔人々は平和で畑田んぼをやって家族を守っていたんですね。その中で怠け者が現れちゃって、で2日分3日分のね米を持って保管することにしちゃったんですね。みんなその日でその日で食べるものしか取らなかったんだけど、そうやってちょっとだけ欲が出てきて社会システムが崩れていく。また2日分取っちゃうと隣の人は2日分持っていく。次の人は1週間分持っていくともう穀物がなくなる。そうするともう田んぼを分けて耕さなくちゃいけないし、田んぼを分けてあげたら豊作の土地もあってあんまり不作ですね。不作の土地もあったりして、そこで差が現れてくる。どうにもならん、がんになったような感じなんです。そうすると、もうね、羨ましくなったり、嫉妬したり、豊作のところから盗んだりすることもあり得る。社会は問題してくる。だから個人財産をすることによってもありあらゆる問題が起こるということで、それで毎日トラブルだから、政治家が一緒になるんです。それでみんな自分の仲間の中で体力もある、見た目もよろしい、頭もいい、信頼できる人を選ぶんです。あなたは私たちの裁判を、喧嘩を収めてくださいと。それであなたは朝から晩まで忙しいんだから、あなたに必要なものは我々あげますよと言って、そこで政治システムにスタート。物語かもしれませんだけど、この最初の王様、マヌというんだけど、国民が選んだんです。だから史実ではないかも。でも、考えはね、王様は国民が選ぶんです。王様に仕事があるんです。人々の個人的な問題を解決して裁判やって、間違ったことをやった人に罰を与えて、あれやこれやとかね、盗んだならばそこを弁償させたりとかね、それぐらいの力もある人を選ばなくちゃいけない。だから国民に選ばれた王様のことでマヌというですね、最初の王様。マハサンマタです。マハサンマタっていうのはまあ名前はマヌですけどね。マハサンマタっていうのはelected by the people って意味ですからね。でそこまで一人はかっこいいんだけどね。そこからくじけちゃいますよ。マハサンマタ王の息子がすぐに王になるんだからね。そこから崩れる。王の息子からって言って、その人は王になる資格はあるかないか、また別の話でしょう。だから社会システムというのはうまくいかないシステムでしょうし。まあ、ちょぴちょぴと理想だったらこれということは分かるように仏教経典ではね、エピソードは書いているんです。だから最初の方はマハサンマタ。国民が選んだ人。だから国民にとってはまあ、
反対も何もなくて、その人言う通りに活動する。国民が選んだんだから、その人に義務があるんです。国民のことを平等に認めてあげなくちゃいけないんです。でも、はちゃめちゃ忙しくなるんですよね。間違いする人にそれなりの場所を与えなくちゃいけないし、冗談じゃないんです、それ。うまくいかない。まあ、とにかく政治家、王様っていうのは国民に選ぶべきという理想的なポイントだけを守っているんです。息子が王になるっていうことじゃないんです。これはチャッカワティって何でしたっけ？天輪王のエピソードでそれはっきり言うんです。天輪王っていうのは、この理想的な王。罰を与えることを一切なく、国民は我が子のように守って平和で豊かな国を作る。誰も彼に対して反対しない。隣の国に行ったらどうぞどうぞとね、我々にもアドバイスしてくださいという王様なんです。だからどんな国に行ったってもその人は王なんです。もう一人王がいるのに。だから天輪王と呼ぶんですね。それぐらいダルマラージャ、真理の王。しかし息子にならないんです。だから天輪王ということを象徴するために、天になんかインドにある輪っかあれが空にあるんだよと。どこに行ったっても俺移動するんです。王様いるところ。宇宙UFO みたいにね、ここだよと。で、王様が亡くなって7日以内であれ消えちゃうんです。ちゃっかりしなするとやるでしょ、息子が打ち込んじゃって。それで言うんだよ。あれは、あなた創作するものじゃないんだよと。あなたは天輪王を通しての道徳を守って完成してくださいと。そうするとあなたにも、この着火は、輪っかが来るんだよと。いうことでね、やっぱり政治と国民の賛成っていうことは、まあ仏教的にはすごい厳しいんですね。俺はもう、国民は決めなくちゃいけないんですね。王の息子が次の皇太子で次に王になるっていうことはくだらん話でね。まあ、王は神が選ぶんだという西洋文化でしょうね。キリスト教の人間の代表はイギリスのおっさんですね。チャールズさん。うん、何言ってるんですかと。古いボロボロの聖書を持ってさ、儀式やってますからね。だから、神が王を選んで、王が国民を支配するというね、この支配システムですね。民主主義とは関係ないんだ。仏教は民主主義です。まあ、それでも王の息子がね、次に王になるっていうことは、まあ、もうちょこっと避けられないという条件的にね、まあ、一つは経験があるし、朝から晩までその環境で生きているし、教育も受けているし、だから面接したら、まあ、その人はたくさん点数取るんです。しかし、息子だからうまくいくということはないんですね。それは証明するジャータカ物語いくらでもあります。